シーズンも終盤に差し掛かってきた中、来年以降の大谷翔平の活躍に大きな影響を及ぼす事態になった。球団売却の検討を発表しているエンゼルスに関して、地元紙ロサンゼルスタイムズのパトリック・スンシオンオーナーが買収を検討していると10日、日本時間11日、同紙のビル・シェイキン記者が報じた。そのスンシオンオーナーは今後のエンゼルスの球団経営についてすでに検討をしており、注目が集まっている大谷翔平の今後についてもメディアのインタビューで答えている。今回は事の詳細とネット上の反応を中心にお届けいたします。大谷翔平投手が所属するアメリカ大リーグエンゼルスの新オーナーの候補に地元紙ロサンゼルスタイムズのオーナーであるパトリック・スーンショング氏70が浮上した。同紙の野球担当のビル・シェイキン記者が10日日本時間11日スーン氏が買収を検討していると報じた。スーン氏はアメリカ大手新聞社ロサンゼルスタイムズとサンディエゴ・ユニオン・トリビューンのオーナーであり、2010年から NBA ロサンゼルス・レイカーズのオーナーの一人となっている。約10年前にはドジャースが売却される際に買収を試みており、以前から MLB 経営に興味を示していた。アメリカブルームバーグの符号指標によると、同氏の資産は89億4000万ドル1兆2500億円となっている。エンゼルスの現オーナーのアルトゥーロ・モレノ氏は8月に球団売却などを検討する手続きを開始したと発表。投資銀行ガラティオートスポーツパートナーズをファイナンシャルアドバイザーとして球団売却を進めているとの話があった。経済誌フォーブスによると、エンゼルスの売却価格は最低でも25億ドル約3562億6250万円と予想されており、メジャー史上最高額となる。その理由として、二刀流のスーパースター大谷翔平投手28、強打者のマイク・トラウト外野手30という球界の2大スターを擁していることが大きな要因とされている。またロサンゼルスタイムズ電子版によると、エンゼルス買収を目指すグループのいずれかにはアスレチックスの編成トップであるビリー・ビーン氏、レッドソックスとカブスの編成トップだったテオ・エプスタイン氏が加わるのではないかと伝えている。ただ現時点ではスーン氏が新オーナーとして決定したわけではない。同氏によると、スーン氏の他にも NBA ウォリアーズのオーナージョー・レイコブ氏66、日本の投資家、南カリフォルニアの投資家が A 軍の入札を検討していると伝えられている。いずれにしてもメジャー最高額での球団売却になることは間違いないため、野球界のみならず経済界からも今回の球団売却騒動は注目が集まっている。そんなエンゼルスの新オーナー候補のスーン氏はロサンゼルスタイムズの取材に答え、エンゼルスの球団売却に興味を示していることを明かした。モレロ氏から今回のエンゼルスの件をいただいた時に、非常に魅力がある話だと思った。この件についてはあくまでも前向きに検討している段階ですとの明かした。何に魅力を感じたのだろうか。エンゼルスは将来的にさらなる発展を遂げるチームだと感じたからです。特に大谷選手は素晴らしいです。二刀流で素晴らしいパフォーマンスを発揮してますから、彼が望むのであればこれまで以上の年俸と待遇を考えています。もちろん二刀流も望むのであれば続けてほしいですねと大谷のことを高く評価しているコメントを残した。メジャーではフロントの編成の能力でチーム力が大きく左右され、資金力があっても勝てないチームも多く存在する。エンゼルスのオーナーがどのような判断を下すかによっては、来季に FA 権を取得できる大谷の活躍を左右することになりそうだ。ここからは今回のニュースに関してのネット上の反応を一部抜粋してお届けいたします。大谷がいるから候補に上がるんでしょうけど、具体性は全くない状況。しかし日本人が買うのであれば投資家であって企業ではないでしょうね。 MLB の球団を買うってことはかなり儲かる投資でしょうから、日本企業が買うには高すぎる。個人的にはディズニーに買収してもらいたい。ディズニーランドのカリフォルニアアドベンチャーからエンゼルス球場までおよそ4キロ、シャトルで数分、徒歩でも可能な距離。ディズニーランドとエンゼルスの試合のパッケージも組めるし、ディズニーは ABC テレビ ESPN も所有しているので、エンゼルスを全国ブランドに押し上げられる力を備え持っている。
以前マリナーズの買収の時に任天堂の名が上がった時に、地元シアトルは歓迎もアメリカの魂を日本に売るのかと全米中でバッシングがすごかったですから、任天堂が筆頭株主であっても経営に口出ししないということで了承されたと思いました。その後佐々木や一郎が入団したので多少の影響はあったんだろうけど、日系も含めてアジア系企業がエンゼルスを買収することはないと思います。現在のエンゼルスは実績は B クラスのままなのですが、レンドン選手やトラウト選手という高級での契約選手に加え、それ以上の実力と功績を出している大谷選手の存在が経営の舵取りの悩みになっていました。現在のエンゼルスの環境は記事を見る限り決していいとは限らないみたいです。解雇されたマドン前監督が言っていましたが、フロントが必要以上に現場介入してくるということで混乱がたびたび起こっているそうです。それが要因でエンゼルスは選手の獲得やトレードにも混乱が生じているように見えます。だからこその球団売却に乗り出したのでしょう。新しくオーナーになる人物が贅沢税を覚悟して大谷選手に実力に合った年俸を払うことができるのか、もしくはオーナーの理想によりますが、エンゼルスに行けるほどのチームに育て上げることができるのか。大谷選手が現在の二刀流の形を望むのであれば、なんとかしてエンゼルスに残留する道を選ぶのかもしれませんが、それでは大谷選手の価値に見合ってないとも思えます。ここが二刀流を続けていく上での次の課題なのでしょう。それが毎年プレーオフに絡む名門強豪球団で二刀流を発揮することです。この名門チームに移籍を果たせば、起用法、調整など今の環境より大変になるのは間違いないでしょう。ただこの二刀流でヤンキース、メッツ、ドジャースなどで活躍したら今をはるかに超えてエキサイティングなことになると思います。今はシーズンを戦い抜くことに集中しているとは思いますが、いずれは避けて通れない選択なのは間違いありません。その時は刻一刻と迫っています。